原田食堂のキッチン。ここに住み始めた頃に比べたらだいぶマシになった。置物を置いて可愛い雰囲気を醸し出したり、キッチンには似つかわしくない楽器を置いてみたり、遊び心を忘れずにっていうのがテーマ。料理の前のプレリュード。こんなこといつもやってないけどね。原田家のお決まりのパターンの一つ、カレーを作った次の日はカレーうどん。これはもうほぼ必ずと言ってもいい。そして昨日の晩ご飯はカレーってことは今日はカレーうどんってことになる。しかしこの町ではうどんの麺は手に入らない。イコールうどんが食べたかったら麺を作るしかないのだ。僕が思うに手作りの麺類で一番簡単に作れるのがこのうどんだと思う。必要な材料は粉、塩、水、それだけ。それにあまり失敗がなく、それなりに美味しいものが出来上がる。ラーメンやそばに比べたらだいぶハードルが低い。僕にとってはね。ぬるま湯で作った食塩水を粉と混ぜ合わせていく。ちゃんとしたやり方は知らない。ちゃんとしたやり方じゃなくてもうまくなるのがうどん。いや、ちゃんとやったらもっとうまくなるかもしれないな。ボソボソの状態からひとまとまりになるまでこねこねしていく。原田は粉物が大好きです。しかし昨今、小麦の過剰摂取は体に良くないとか言われているし、グルテンアレルギーの人もどんどん増えているようだ。その辺のとこどう思うね小麦さん。ってなことを小麦さんと話しながらのうどん作り。生地がだいたいまとまったので袋に入れてちょっと休憩。だんまりを決め込む小麦さん。休憩後はふみふみタイムに入る。なぜかうどんはふみふみするよな。でもこのふみふみあってこそのうどんみたいなとこもあるもんね。たまに衛生的にどうなのとか言う人もいるみたいだけど、黙っとけって感じだよね。ふみふみしないうどんなんてね、うどんじゃないんだから。ほら、こんな風に子供の食育ってやつにも役立つんだぞ。うどんはこうやってふみふみすることによって初めてうどんになるんだよってね。あまり興味がないようですぐどっかに行ってしまった。食育ってのはなかなか難しいようだ。ある程度ふみふみして伸ばした麺を丸めてもう一度袋に入れ直す。そしてまたふみふみ。これを 2,3 回繰り返すことによってコシが生まれる。コシってなんか不思議な表現だよな。なんか硬さでもないし、粘り気、弾力、なんだろうね。コシはコシでいいか。何回かふみふみした麺を丸めて休ませる。袋に入れて1時間くらいかな。休ませる時間に決まりは特にない。今は昼間だけど、食べるタイミングが夜だったら夜まで休ませておく。さあ今回は美味しいうどんになるかしら。うどんの成形をしていく時間になりました。麺作りには欠かせないアトラスちゃんです。使い方も簡単で何よりかっこいい。部品を装着して台に固定する。アトラスちゃんの準備完了。休ませていた生地を8等分にする。何等分でもいいと思うんだけどね。あまり大きいとうまくできないから細かくしてる。ちょうどいいサイズってのがあるんだよ。細かくした生地を一つずつ麺にしていく。片栗粉やスターチをまぶしながら、まずは生地を手で伸ばしていく。生地をある程度伸ばしたらいよいよアトラスちゃんの出番。ぐるぐるやって生地を均等の厚さにする。伸ばし終えたらゲージを切り替えて、また同じようにぐるぐるしていく。こうやって好みの厚さになるまで調整する。リアルなうどんに近づけたい場合は、
だいたい2とか3だと思うんだけど、あまり太いと子供が食べづらいので、うちは少し平べったい麺にしている。その分ゲージを切り替えて何回も回さなきゃいけないんだけどね。でもそれくらいはね、だいたいこの作業は楽しいので、あんまり手間とは思わない。5回くらい繰り返すとだいぶ生地も長くなってくる。あんまり長い麺も食べづらいので半分にカット。食べやすさ重視の優しい原田うどんです。生地を伸ばし終えたらハンドルを入れ替えて、今度は麺にしていく。この作業がまた楽しい。まだこのマシンを持っていなかった時、これを全部手作業でやっていたんだからな。今となっては考えられない。もうマシンなしではうどんは作れないよ。最初の麺が完成。ボウルに入れておく。均等で美しい麺がどんどんできていく。そういえばうどんといったら日本三大うどんなんてのがあったよね。讃岐、稲庭、水沢うどん。僕は群馬県出身なので水沢うどんには馴染みがある。ツルツルしてて美味しいんだ。ごまつゆとかで食べたりもすんだよな。あとはお切り込みなんかもうまい。あれはどちらかというと煮込みうどんなのかな。根菜類たっぷりでなんか郷土料理って感じがする。でもいろいろあるうどんの中でもね、群馬といったらひもかわうどんなんだよね、僕的に。麺がね、一旦も麺みたいなんだよ。大げさに言うと、この伸ばした生地がそのまま麺になったみたいな。こうやって細く切らない。そのまま。めんどくさかったのかな、切んのが。めんどくさがり屋が作ったのかもな、もしかしたら。もう伸ばすだけでいいやっつって。それはさすがにないか。いつか再現したいなと思ってるんだけども。切った麺はボウルにまとめてスターチをまぶしておく。くっついちゃうからね。これを繰り返しやることによって原田のうどんが出来上がる。大事なのは作業工程を楽しむということ。このパスタマシーンのアトラスちゃんもまさか自分がうどん作りをすることになるとは思ってもみなかっただろう。こんな時にね、イタリア人はマンマミーヤって言うんだよ。麺作り終了。少し厚みのあるきしめん風。今日は半分使って残りは冷凍かな。気づきゃもう晩ご飯の時間。子供が腹減った腹減ったうるさいのでさささとカレーうどんを作る。昨日の残りのカレーにだしを入れて味を整えるだけ。だしは冷蔵庫で水出ししておいた昆布と煮干しのだし。これが一番簡単。ただ一晩つけておくだけ。そしてなんとこの昆布はボナビスタ産。拾ってきて乾かしといたやつ。カレーにお出汁を入れて、返しを少々。ちょっと入れすぎた。もうこれだけ。うどんの汁完成。沸騰したお湯に原田うどんを投入。茹で上がったうどんをお皿に盛り付ける。本当は麺一回すすいだ方がいいんだけどね。やらない、そういうのは。そういうのはね、冷やしの時だけ。あとは汁をかけるだけ。お手軽晩ご飯。今日はこれ一品。文句は言わせません。で、気持ち程度にネギをポチョポチョと乗せて、原田のカレーうどん完成。とりあえずこれでしばらく子供も静かになるだろう。
腹が空いたな、なんか食べよう。動き出すのはそれからにしよう。気分に合った食材とお気に入りの食器も手に取って、今日のテーマが決まったらあとは作るだけ。一手間かけていただきます。